乗りかかるのはおやめください。4番線に折り返し、新鎌ヶ谷方面、各駅停車、船橋行きが6両編成で参ります。ホームドアから顔や手を出したり、乗りかかるのはおやめください。ご利用のお客様はお乗り換えです。4番線に到着の電車は折り返し各駅停車船橋行きです。